おはようございます。もうかさん、おはようございます。7月6日土曜日の朝の電動放送です。リエさん、まりちゃん、おはようございます。今日も涼しい日です。太陽さん、ルポズさん、おはようございます。雨はですね、まあ ほとんど降ってない、ほとんど、まあパラパラぐらいですけど、まあほとんど降ってません。そして涼しいです。まあ、これからちょっと降る可能性がちょっとあります。でも今日もここに来ました。ここはですね、電波が安定しているので、まあ、一番安定している場所ではないかと思うんですね。ですからここは来やすいですね。やっぱり電波が一番大事ですね。電波がですね、やはり、ちゃんとしてないと、鳥がいますね。なんていう鳥でしょうかね。ムクドリかな。あの鳥見えますか。なんか鳥がいます。ちょっと近づきます。あ、行っちゃいました。電波が安定 してるとですね、落ち着いて放送ができます。電波がですね、悪いとですね、そっちの方に気が取られて、そのメッセージの方がですね、なんかなおざりになってしまうので、メッセージに集中するためには、まあ、安定した電波が必要でしょう。ゆうさん、おはようございます。あげさん、アメン。ともさん、ゆうびさん、おはようございます。皆さんとこのように、朝を、昨日の夜もお会い した方もいるでしょう。今朝もこのように、お会いできて嬉しいです。ゆうびさん、あげさん、ヨシアキについて語ってください。実はですね、私の名前はヨシオですから、まあ、ヨシア、イエス様のことをイエシュアと言いますね。イエシュア、つまりイエス様の名前はヨシアなんですね。主は救いという意味ですね。まあ、救いという意味です。で、私の名前は、まあ、イエシュア、ヨシオ、まあ、ちょっと無理やりですけど、ヨシュア、ね、ヨシオ。はい、シルマルさん、はい。そして、そうですね、今日は土曜日ですね。今日は皆さん、休みではないかと思うんですが、今日は、まあ、一日中雨の予定ですが、でも涼しくていいですね。私はこの涼しいのが好きです。7月なのに皆さんこれ着てるんですよ。フリースですね。7月にこれを着てるというのは不思議な感じがします。まあ7月にこういう涼しい日がある、嬉しいですね。毎年そうかどうか覚えてないんですけど、皆さん、リュウビさん昨日は何かあったでしょうか。7月にこのフリースが着れるというのはすごく、まあ、嬉しい感じがします。暑いのもあんまり好きじゃないし、寒いのも好きじゃないんですが、こういうふうに夏にですね、涼しい日があるというのは非常になんか、天国を感じます。天国は、天国はですね、涼しいんじゃないかと思います。エデンの園で、あ、節子さん、おはようございます。ゆうさん、広島は晴れてます。豪雨災害から1年経ちました。そうですか。これから、異常気象が増えて、ますます災害が増える予定です。本当にそれは、残念なことですが、神様の、まあ、アジェンダと言いましょうか、予言と言いましょうか。私は、その神の、その神の、まあ、復讐の日というんですけど、神様が人類に復讐をします。で、この復讐は、私たちに復讐してはいけないという復讐とは意味が違います。私たちは人に復讐してはいけませんが、神様の復讐は、まあ、聖なる復讐と言ったらいいでしょうか。人間の罪に対する、まあ、裁き、人間の罪を神様は許して許し続けていますが、しかし最後まで許すわけにはいきません。神様は正しい方ですから、必ず全ての悪は裁きます。
ですから私たちは神の前に恐れおののいて、神の前に恐れおののいて、悔い改めようではないでしょうか。裁きが来る前に悔い改めて、イエス様を信じる者は裁かれません。イエス・キリストを信じるということで、もうすでに、裁かれないと書いてあります。ルーさん、おはようございます。春樹さん、去年はすでに今頃は30度を超える毎日で、汗だくで毎日仕事してたことを覚えてます。そうですよね、去年の今頃は30度を超えてましたよね。そう考えると不思議な感じですね。今温度は何度ぐらいでしょうかね。20度ちょっとぐらいかもしれませんが、こんなに涼しい夏、私にとっては、最高の夏ですね。最高の夏です。まいちゃん、イエス様を信じれば救われますか。そうです、イエス様を信じるっていうのはすごいことなんです。イエス様を信じるというのは簡単なようですけど難しいですし、しかし、信じるならば、単純に信じるならば、そして本当に信じ続ける必要があります。一時的に信じてもダメですよ。生涯にわたって信じ続ける必要があります。リュービーさん、こっちは31度。大阪は今暑いんですか。大阪は暑いんでしょうか。セシさん、豪雨災害で被災した人たちの前でも同じことを言えますか。ですね、私は被災者に対してですね、何か批判したり、そういう悪いことを言うつもりは全くありません。私は被災者に対して神様の慰めが必要ですし、本当の慰めはイエス様から来ると思います。しかし、これから来る災害は私が言っていることではありません。聖書が言っていることであり、またイエス様が言っていることです。お医者さん、おはようございます。そしてその予言はですね、言わなければならないのです。私たちは、警告しなさいと言われています。裁きが来ること、クリスチャンは警告しなければいけません。クリスチャンは世の光です。世の光ですから、クリスチャンは世の中に対して警告しなければならないのです。それは脅しではなく愛なんですね。愛なんです。私たちは、多くの人が裁かれないために、滅びないために、私たちは警告しなければなりません。リュービーさん、私はイエス様を信じてるよ。神様はいると思う。アメン。素晴らしいですね。イエス・キリストを信じるというのはすごいことなんです。すごいことなんです。そのすごさというのは、クリスチャンでも、まだ理解してない人もいるかもしれません。まさにですね、その光の中に入る、光の国に入る、神の領域に入る、その滅びから脱出できる、呪いから脱出できる、地獄から脱出できる、そういう恐ろしい状況から救われる、イエス・キリストを信じるというのはすごいことなんです。すごいことなんです。私たちは体験しました。そして証を聞いてきました。たくさんの証を聞きました。皆さん、40年クリスチャンをしていますとですね、もう世界中の証を聞くんです。世界中の証です。素晴らしい証です。ですからその証がたくさんありますから、もう信仰は、疑いようがありません。イエス様の言っていることを疑いようがありません。もう確信しています。もう十分すぎるぐらいの証があります。十分すぎるぐらいの証言があります。私たちは、この世が間違っていて、この世が間違っていてイエス・キリストの言葉が真理であると信じます。確信しています。天国と地獄があることを確信しています。イエス・キリストにあって救われることを確信しています。神の言葉が、真理であり永遠に残ることを確信しています。皆さんもそうなってほしいと思います。
坂田さん、今日は大切な人の誕生日です。ではですね、その大切な人にお祝いを言ってあげてください。ひまわりさん、キューちゃんは何かイエス様の奇跡を感じたことがありますか？もう本当に、毎日のように感じています。毎日のように、神様の奇跡を感じています。もう本当に全てが恵み、全てが奇跡、全てが喜びです。今日の、タイトルとちょっと似ているんですが、皆さん、以前はですね、以前は鬱と、ネガティブと、絶望でした。私だけじゃなくて皆さんもそうでしょう。以前は絶望、鬱、ネガティブだったと思います。それはまだ、救われてないからです、ね、救われてなければ誰でもそうなんです。救われてないからこそネガティブで、救われてないからこそ、鬱で、救われてないからこそ絶望なんです。しかしイエス・キリストを信じると、イエス・キリストを信じると希望を持てます。そして、ポジティブになります、ね、そして、喜びがきます。もちろんアップダウンありますよ。アップダウンありますけど、原則的にはクリスチャンの基本的な感情は喜びなんです。世の中の人の喜びは、この間やりましたね、世の中の人の喜びは、孤独の喜び、肉の喜び、一時的な喜びです。しかしクリスチャンの持つ喜びは、関係の喜び、関係の喜びっていうのはイエス様との関係、兄弟姉妹との関係、そういう関係の喜び、それから霊的な喜び、そして、持続する喜びですね。つまり、状況は悪くても、喜べるということです。パウロとペテロは、伝道してですね、牢屋に入れられたことがあります。普通ですね、牢屋に入れられる、刑務所に入れたらみんな落ち込みますよね。刑務所に入っていつ出れるかわからない、拷問に遭うかもしれない、誰でも刑務所に入ったら落ち込むでしょう。でもなんとペテロもパウロもですね、刑務所に入って賛美してるんですね。賛美っていうのは、イエス様にですね、歌を歌ってるんですね、賛美の歌。皆さん素晴らしいですね。私たちは状況ではないんです。状況で喜ぶのではありません。いいことがあるから喜ぶのではありません。何か、平和だから喜ぶのではありません。むしろ喜んでいいですよ、喜んでいいですが、私たちの喜びの理由は、ね、この状況ではないということです。私たちの喜ぶ理由は、ね、救われていること、そして天国に行くこと、イエス様を知っていること、神の愛を知ったこと、要するに状況ではないんです、信仰なんですね。私たちの喜びは、地上のことじゃないんです。私たちの喜びは目に見えない信仰に基づくことなんです。ですから私たちは、もし刑務所に入っても賛美ができます。信仰というのはそういうことですね。迫害されても喜ぶ、ね、迫害されても喜ぶ、苦しめられても喜ぶ、イエス・キリストの名によって、苦しむことが喜び。そういうわけで皆さん、キューちゃん刑務所に入ったことありますか？ないです。刑務所に入ったことはありません。留置所もないですね。行ったことありますね。拘置所とか刑務所に面会に行ったことは何回もあります。なんか異様な感じがしますね、刑務所。なんかね、なんかすごく本当にか、あの地獄的な雰囲気ですね。刑務所は永遠の地獄ですよ。永遠の刑務所、地獄っていうのは永遠の刑務所、もう永遠に出れない。刑務所は出れる場合が多いですよね。刑務所で死んじゃう人もいますが、だいたい刑務所を出るので希望がありますが、地獄は出れませんからね、永遠に出れない、ものすごい本当に絶望の絶望の絶望です。
劉備さん、苦しめられても喜ぶってすごい。そうでしょ？そうなんです。ですから、私たちは、状況によらないんですね。状況によらないで信仰で歩みます。新海さん、地獄もいいとこじゃない。そうじゃないんですよ、新海さん。ペトロとかパウロは天国に行くということを信じてたから賛美していたんです。もし地獄にはですね、地獄行ったらもう天国に行けないんですから。地獄行ったら誰も賛美できませんよ。地獄で賛美してる人はいない。地獄で喜んでる人はいない、その地上の刑務所だから、地上の牢屋だから、私たちはたとえ一時的に牢屋に入っても将来天国に行けるから、だからペトロもパウロも賛美していたんです。リュービさん、私は父親に首を絞められた時は喜べなかった。まあ、リュービさんはその時まだイエス様を知らないしね、信仰がなければ誰も喜べないですよ。ハナさん、おはようございます。信仰がなかったらですね、首を絞められて喜ぶ人がどこにいるんですか。しかし信仰を持てば、ね、信仰を持てば、例えば誰か伝道するな伝道するな、イエスの名を言ってはいけない、うーってこう、もしですね、首絞められたら私は喜びます。なぜかというと、ね、イエスキリストを述べ伝えて苦しめられるならば報いが大きいと書いてありますから。まあ、だからといって迫害してくれとは言わないですよ。迫害してくれとは言わないけど、でも、ああ、イエスの名によって苦しめられるものにされている、ね、私たちは、その苦しめられる理由を知っています。私たちはこの世にあってイエスキリストを証しするときに必ず迫害がある。伝道すれば必ず迫害がある。伝道すれば必ず苦しめられる。そのことを聖書とは言っています。あ、リビさん、助けてくれるんですか。ありがとうございます。モーカさん、試練の時こそイエス様に助けを求め祈ります。祈りはものすごいパワーを持っていて必ず救われます。必ず救われます。素晴らしい。モーカさん、それを体験しています。皆さん、体験すればするほど確信します。体験がないとなかなか信じにくいかもしれません。信仰というのはやっぱり体験があってこそ、いろんな体験があってこそ信仰というのは確信になっていきます。皆さんもこれから体験していきます。皆さんもこれから、いろんなことを体験して、確かに御言葉は確かである、イエスキリストは生きている、イエスキリストの愛は確かに与えられる、私たちは愛されている、イエス様に愛されているという確信、その確信を皆さんが得るならば素晴らしい喜びが来ます。そこで初めて皆さん生きていることが素晴らしくなるんです。生きていることが賛美になるんです。賛美とは何ですか。賛美というのは、その神様の素晴らしさを感じて知って喜ぶということです。神様が素晴らしい方を、認めることであり、神様の素晴らしさを感じること、神様の素晴らしさを味わうこと、これが賛美です。皆さん、いい映画、名作の映画を見たり、名作の芝居を見たら拍手をしたり、いいものを見たら、雨降ってきました。わお、ちょっと雨が降ってきましたんで、ちょっと待ってくださいね。ちょっと雨が降ってきたので、ちょっと木の根元で雨宿り、木の根元で雨宿りしています。
人生はですね、皆さん、イエス様を知ることによって喜びに変わるんです。イエス様を信じないということは喜べない。イエス様を信じなければ鬱になる。イエス様を信じなければ、希望が持てないということです。私たちはイエス様を知ってこそ、人生が、分かってきます。イエス様を知ってこそ生きていることの意味が分かり、生きていることの素晴らしさが分かり、喜ぶことができます。それが賛美です。人生は賛美です。喜びです。人生は希望です。皆さんにそうなってほしいのです。鬱になってほしくない。ネガティブになってほしくない。死にたいと思ってほしくない。皆さんにはその本当の希望、本当の喜びを知ってほしいのです。そしてそれは信仰によってそうなるのです。信じなければ誰もそう思えないのです。私もイエス様を信じなければそう思えないのです。イエス様を信じたから、聖霊を受けたから、油注ぎを受けたから、だんだんイエス様との交わりが深くなってきたから。お石さん、おはようございます。イエス様との交わりがだんだん、親密になってきたから、イエス様のことがだんだん分かってきたから、喜びが増してきたんです。最初はあまり喜べないかもしれません。でも、子供のように純粋な人は信じた途端喜びに満ち溢れる人もいます。しかし、信じた時に喜んでもそれを継続することは意外と難しいですね。信じた時は誰でも、喜びます。でもまたいろんなことがあってですね、こうアップダウンがあって、こう落ち込んじゃうこともあります。でも皆さん、もう一度立ち上がって、もう一度信仰に立ち返ると、また喜びが来ます。ゆうさん、試練には理由があります。試練に会うたびにイエス様に祈り続けていると、何か回答をもらえるんです。アメン。そうですね。試練は、その訓練ですね。信仰の訓練です。試練の時に祈るのか、試練の時に信じるのか、試練の時に、どうするのか、試練は私たちを砕いて、私たちの心を、なんて言うんでしょうかね、精錬するっていうんですけど、火で精錬して私たちの心を清めるために、ね、砕くために、私たちの心を試すために、試練があるんです。その試練を信仰で耐え抜くと、信仰で、試練の時に信仰を選ぶと、ね、信仰を選ぶと、そこに、信仰を選ぶと、信仰が、強くなります。そして、試練に負けない信仰、試練があっても動揺しない信仰、試練があっても、打ち勝つ信仰になっていきます。明日七夕ですか？七夕はダメですよ、皆さん。七夕は、星に、ね、願掛けをします。星はですね、神が作ったものです。いや、むしろ皆さん、私たちこそ星なんですよ、皆さん。私たちこそ、夜空の星なんです。つまり、闇の中で輝く光、闇の中に輝く光、それが私たちです。私たちこそ星なんです。本当の星はイエス・キリストを信じる者が本当の星なんです。闇に輝く光です。ユビさん、私たちはスターか本当のスターですよ。
本当のスター。木の下は大粒の雨が降ってくる。今のところ大丈夫ですけど、そのうちに大粒な雨が降ってくるかもしれません。世の中の人でも人生参加、喜んでる人はたくさんいるかもしれません。多くの人はうまくいってる人は、喜んで賛美して生きてる人もいるかもしれません。でもそれは本当の賛美ではなく状況による賛美です。皆さん、状況が悪くなった時にも賛美ができるかどうか、逆境の時に喜べるか、それが信仰のテストです。ですから試練は私たちの信仰を試しているのです。試練が品性を生み、品性が希望を生み、希望が愛を生むと書いてあります。試練によって私たちは砕かれて、試練によって私たちは砕かれて、へりくだらされて、私たちのプライドがなくなり、私たちの何でしょうかね、私たちの、高ぶりがなくなって、私たちは、へりくだっていきます。まあ、世の中でもですね、だんだん年を取ると丸くなると言いますよね。角が取れて丸くなる、ちょっとそれと似てるかもしれません。しかし、まあそれはその、まあ肉的なことで、まあ、本当の、丸くなっているわけではありません。角張っているよりもいいかもしれませんが、しかし信仰によって丸くなる、信仰によって丸くなる方がいいと思います。坂田さん、お酒とギャンブルに溺れすぎて人間関係がめちゃくちゃです。そうですね、罪というのは結局人間関係が壊れるということですね。罪というのは、私たちは人間関係が壊れて孤独になっていく、孤独になっていく、それが、罪です。ですから私たちは、雨が降ると電波悪くならない、今のところ大丈夫ですね。今のところ大丈夫です。なんとか持ちこたえそうですね。そういうわけで今日のタイトルはですね、人生は賛美です。人生は賛美です。私ももっともっと賛美したい、もっともっと思い切ってイエス様を賛美したい、もうね、こう縛られたくない、もう制限されたくない、思いっきりイエス様を賛美したいです。思いっきり、イエス様を褒めたたえたい、思いっきり喜びたい、思いっきり生きたい。せっかくイエス様が永遠の命をくれたんですから、私たちはその命によってね、生き生きと生きるべきではないでしょうか。生き生き生きることができるんです。それまでサタンに騙されて、サタンに抑圧されて、サタンに縛られて、ね、サタンにネガティブにされて、ね、今までの人生、ね、もう何でしょうかね、サタンに乗っ取られていたというか、サタンに取られていたんです。皆さんの人生はサタンに取られているんです。サタンに縛られているんです。サタンにですね、この押し付けられているんです。でもイエス様が解放してくれるんです。イエス様が自由にしてくれるんです。しかしその自由を肉に使ってはいけないと書いてあります。そのイエス様に自由になったのを、神の愛のために使いなさいとあります。神の愛で生きる、肉で生きるのではなく、神の愛で生きる、それが御心です。
それが御心です。皆さんがそうなってほしい。入り口はイエス様を信じることです。入り口は悔い改めることです。悔い改めてイエス様を信じるならば、聖霊様が与えられて、その聖霊によって、聖霊に燃えることによって、油注ぎに燃えることによって、信じることによって、御言葉を信じることによって、私たちは力を得るのです。確信が得られるのです。救われた喜び、愛されている喜び、神がいるということを、ね、神がいることを確信する喜び、皆さんその喜びで人生賛美できるんです。皆さんが賛美してほしいのです。証しタイム行きましょう。イエス様を信じて、以前は、不平不満の人生だったけど、今は賛美の人生になった証し。以前は鬱人生だったけど、今賛美人生になった証し、スタート。賛美人生になった証し、スタート。とびっこさん、天国賛美最高ですね、ハレリア。イエス・キリストを信じて、人生が賛美になった証し、スタート。ユースさん、どうしましたか？はい、イエス様はいつでもどんな時でも一番です。アメン。あ、ユウさん、そうですか。じゃあ励ましてあげてくださいね、そのお友達、励ましてあげてください。私たちは悲しむものと悲しむことができます。悲しむものと悲しむ、喜ぶものと喜ぶことができます。私たちは、自分が元気になったならば、他の人を励ますことができるようになります。リュウビさん、今も不平不満ばかり。リュウビさん、それで楽しいわけありませんね。その不平不満を捨ててください。不平不満を捨ててイエス様に感謝しましょう。イエス様に感謝するならば、元気になります。元気になります。ユウさん、傷ついた人と辛い時は一緒に泣いたり励ましたりしたいです。そうです。傷ついた人、一緒に泣いてあげる、励ましたりする、それが愛です。アルタン、私は悩みだらけです。だとすればね、アルタンさんにはイエス様が必要なんです。イエス様を信じるということは、悩みがなくなっていくということですね。そうです、イエス様が必要です。ではファイナルメッセージいきましょう。ファイナルメッセージ、ユビさん、イエス様大安売り、イエス様大安売り。ヒットさん、イエス様を信じます。素晴らしいですね。イエス様を信じます。モーカさん、イエス様が一番です。イエス様を信仰すれば自然と賛美したくなります。イエス様が辛い時もそばにいてくださいます。どこにイエス様がいるんですか？信じれば来てくれるんです、ね。アルタンさんが信じるだけで、イエス様と来てくださいと言うだけで、イエス様来てくださいと言うだけで心の中に来てくれます。
ファイナルファン、ファイナルファンタジーじゃありません。ファイナルメッセージですね。ファイナルメッセージ。そうです。アルタンさん、素晴らしい。イエス様、来てください。イエス様、来てください。私はイエス様に会いたいです。イエス様、来てくれます。アルタンさんの頃に来てくれます。頃に訪れてくれます。ヒットさん、人生が楽しくてたまりません。素晴らしい。皆さん、ヒットさんがヒットしました。ユビさん、ヒットさんがヒットしましたよ。ユビさんの人生は楽しくなってきました。素晴らしいです。素晴らしい証です。人生が賛美になりました。それは油注ぎを受けてるからですね。油注ぎを受けてるから、ヒットさんは、人生が楽しくなりました。素晴らしいです。皆さんが他の人もそうなってほしいです。他の人もそうなってほしい。人生が賛美になってほしい。生きることは楽しくなってほしい。生きることはもう、ね、素晴らしいということを体験してほしいのです。ハナさん、ヒットさんがヒットしたんですね。そうです。他の人もヒットします。他の人もヒットします。にゃんこさんも、にゃんこさんも人生は賛美だ。人生は賛美だ。今日の放送を見て、ああ、今まで人生は、愚痴だった。人生は、人生は、愚痴だったけど、ヒットさんのように人生が賛美になりたい。人生が賛美になりたい。もう縛られたくない。もういじめられたくない。もう、ね、邪魔されたくない。本当の人生、本当の、自由な人生、喜びの人生、賛美の人生になりたい。イエス様を信じて解放されたい、自由になりたい、喜んでいきたい、喜んでいきたいと思う人、アメン、アメン、アメンと言ってください。アメン、アメン、アメン。自由に言ってくださいね。もう恥ずかしがらない、躊躇しないで、思いっきり、リュウビさん思いっきり言うんです。アーメン、アーメン。あ、じゃあ皆さんこう言ってください、ね、イエス様来てください。イエス様来てください。心の中に来てください。あなたを信じます。あなたを信じます。あなたを信じます。心の中に来てください。心の中に来てください。心の中に来てください。言ってください。言うだけでいいんです。言うだけでいいんです。そうです。ユビさん素晴らしい。イエス様来てください。アルタンさん素晴らしい。わお、わお、素晴らしいです。素晴らしい。イエス様来てくださいます。イエス様が皆さんの心を満たしてくださいます。解放してくれます。もう、変わります。変わります。リュウビさん素晴らしい。あなたを信じます。心に来てください。わお、来てくれます。イエス様優しいですから、優しいですから、そういう言う方に来てくれますよ。変わりますよ。素晴らしい。天のお父様、感謝します。あなたは優しい方、あなたは素晴らしい方、あなたは愛に満ちたお方です。今、来てくださいと、イエス様来てくださいと言った方の心に来てください。入ってください。解放してください。彼らを解放してください。束縛から立ち放ってください。解き放ってください。鬱から解き放ってください。ネガティブから解き放ってください。絶望から解き放ってください。彼らを自由にしてください。悪魔から自由にしてください。イエス様、それがあなたの御心です。それがあなたの愛です。あなたの愛です。これからの人生は賛美に変わります。賛美に変わります。不満から賛美に変わります。愚痴から賛美に変わります。イエス様、どうぞ彼らを解放してください。彼らを変えてください。
彼らを喜びに満たしてください。喜びに満たしてください。喜びに満たしてください。イエス様の皆によってお祈りします。アーメン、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 アーメン。ハレルヤ、ハレルヤ。今日は素晴らしいです。今日は、証を聞くと素晴らしいね、ヒトさん、の証、素晴らしいです。これからもっともっといろんな方の証が聞けると思います。期待しましょう。そしてその証した人を喜びましょう。祝福しましょう、一緒に喜ぶのです。一緒に喜びましょう。それが素晴らしいことです。それでは今日の夜はないんですが、明日の朝10時半礼拝があります。一緒に礼拝し、一緒に賛美しましょう。一緒に喜びましょう。一緒に賛美しましょう。それでは明日の朝お会いしましょう。シャローン、シャローン。良い一日を、良い一日を。シャローン。アメン、アメン、アメン。